高見むすひ刑事と上むすひ知恵と栗姫ちのこのあちのこのエッセンシャワーステイビー栗姫出た栗姫が出たね栗姫出ちゃった、うん、高見むすひが俺も出るとは思わなかったね。ね、今日はちのこです。イエと十和田区のね、うん、あのリトリートでね、うん、参加してくれて、うん、で今日はねあのツインレイパートナーシップグループワークがね、うん、あのまた一人によってジャックされた事態にジャックしました。で もうエネルギー多すぎるともう6人の枠一人で埋めちゃうみたいなところあるからね。6人分です。6人分です。すごいでも良かった。すっごい深いとこまでね、うん、話ができて、うん、でぜひこれはね、うん、そのツインレイに悩んでいる人たちに向けてもね、うん、なんかすごいいい情報だなと思ったからね、うん、今日共有してほしいって言って、うん、急遽出演してもらうことになって、うん、はい、初の YouTube 出演画面出演画面出演ね、見てる側から出る側へっていう反転した状態でね、反転しちゃった、うん、いやどうなんですか、ツインレイ、ツインレイ、うんうん、まあツインレイなのか、うん、まあさておき、うん、と私の9年の恋愛、うん、片思いあ思いを寄せて9年になる相手がいるっていうことです、うんうん、すごい出会った時にものすごい衝撃を受けた、衝撃を受けた、うん、衝撃を受けた、うん、えもう見た瞬間だった、見た瞬間ではないけど、うん、好きかどうかもわからないんだけど、うんうん、見た瞬間に、うん、仕事をしている姿を見て、うん、何を思ったか、うん、この人の DNA を残したいって強烈に思って、うん、それから姿を見ない日は泣きの日々が続いて、涙が溢れちゃう日々が続いて、うん、で、まあ、そこから、自分の人生がどんどん動いてきた感じです、うん、はい、うん、涙が止まんない時ってもう寂しくて、寂しくて寂しいし、うん、自分をどこに置いたらいいかが分からなくなっちゃって、うん、感情がもうともかく溢れ出してしまって、うん、それが今それまで、3年間引きこもって、うん、パニックを起こして感情を閉じ込めて、うん、感情を出して泣くことすら笑うことすらなかった自分が、うん、その彼に会ったことで、うん、咳を切ったようにもう涙が溢れて、うん、でもう何もできない自分がいて、うん、そういう日々が続いて、うん、それから、うん、まあ結婚をしていたんですけど、うん、まあその強烈なこの人の DNA を残したいっていう、うん、その方に、うん、多分純粋な思いを抱いてしまったがゆえに、うん、一緒にいた旦那さんに対して、うん、こう自分が許せない気持ちが出てきて、うん、離婚をその半年後かな、7ヶ月後かな、うん、に決めました、うん、はい。それから、うん、引きこもってもいたので、うん、そこから自分で自立をするために仕事に復帰して、うん、経済的に自立して生活をするようになって、うん、今ここに9年目、あ、9年、10年目、まあ、9年だったので10年目になります、う
そっか、10年目に入ってる。入ってる、入ってます。すごいね、10だもんね、うん、なんかそのやっぱりその3年閉じたのがあって、うん、そこで、まあ、極まってたんだろうね、うん、なんかその 3.11 のね、うん、ショックがすごい響いて、うん、そこに、うん、それは何だったんだろうね、だったのか、うん、本当にあの揺れと映像、うん、テレビから流れる映像と、うん、まあ、周りのパニック的なところを受け取ったのか、うんうん、本当に家から一歩も出れなくなってしまって、うんうん、生きてることも生きているけど、うんうん、生きてることも自分が許せなくて、うん、だけど死ぬことも自分に許せなくて、うん、本当ただ呆然と日々が、うん、過ぎていく、うんうんうん、で、やっぱり家にこもるっていうことがほぼあって、うん、で人との関係も避けて、うん、極力人と会いたくないし、うん、でちょっとそこを頑張ってしまうと、うん、こう動悸がしたり吐き気がしたりっていうことが出てきてしまって、うん、だからそのうちそれも、うん、自分でやりたくないから、うん、感情をこう押し込めて、うん、笑うことも本当に泣くことも、うんうん、できなくなってしまって、うん、はい、ただただ3年、うん、はい、その間にまあそうですね、少しずつは外には出たりとかはしていたけど、うん、まあ極力出たくなくて、うん、っていう日々を過ごしていて、うん、でその本当に丸3年経った時に、うん、その彼が現れて、うん、まあ、外に出るきっかけを、うん、いただいて、うん、それまで車乗るのも大変だったのに、うん、車で、いきなり高速に乗って、うん、長野の方に行ってしまったり、うん、茨城の方に行ってしまったり、うん、山梨の方に行ってしまったりっていう、うん、本当に行動力、うん、行動することが、うん、こうを自分に試すというか、うん、行動できなかったのにその反対をこう突っ走るみたいな感じで、うん、はい、なって、うん、でそれから、まあ、離婚を決意して、うん、でその後仕事も復活して、うん、で仕事がちょっと、決まったので、うん、離婚届っていうことで、うん、元の旦那さんに、うん、まあ、ちょっとお話をして、うん、まあ、でも旦那さんもこう理解があるというか、うん、別にこう言い合いをするわけでもなく、うん、本当に、お互いまあ我慢、うん、相手が我慢してくれたのかどうかっていうのはちょっとわからないんですけど、うん、そうですね、家を、うん、家から旦那さんが、うん、元旦那さんが出ていくっていうことで、うん、はい、家はまあとりあえず確保ができて、うん、で仕事をして、うん、で今に至っている感じです、うん、はい、出会って、はい、パンって変わって、うん、でいきなり高速でどっか行っちゃった。どっか行っちゃった。そう。そうやね。うん。それも神社巡り。うん。うん、神社を。まずどこ行ったの？諏訪神社、諏訪大社、うん、諏訪大社の下社、上社。一緒だよね。一緒だ。私たちの始まりと下社上社に行きました。月も同じぐらいのかな。あ、違うか、もっと早いか、俺らよりね。何年？2014年の9月。あ、おお、早い。うんうん。早いね。な、私たちが、うん、何年ぐらい？何年ぐらいだろうね。18年ぐらいかな。え？行ったの？うん。あ、そんぐらいかもね。うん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 。2015年に俺ら出会っ
ってるの、うんうんうん、政党がね、うん、で16年は朝住にして、うん、17年か8年あ7年かな7年かもしれない、うんうんうん、でそこからどんどん行くようになっちゃった、うんうん、そう、うん、富士山に行って、うん、箱根に行って、うん、鹿島神宮行って、うん、っていう感じですかね、うんうん、でそれはそういうの以前はしたことなかったの神社は行ってはいたんですけど、うん、そのきっかけをくれたのも彼で、うん、そうなの？はい、あのうちに、うん、来た時に、うん、たまたまトラブルがちょっとあって、うん、仕事作業が進まない、うん、で、その作業を復帰するのに時間がかかるので、うん、その間に、うん、私の産砂神さんになるのかな、うん、の神社にお参りに行ったらしいんですよね、その彼が。そういう人なの？見た目はなんか神社に行くような人じゃない感じもするんですけど、うん、信仰がある方なのか、そこで産砂の神様に行くっていうのね、うんうんうん、行くって言ったの？その行ってきたよって、うん、で、うん、そこにこう大きな木がご神木があるんですけど、うんうんうん、その木を見て、うん、ちょっとあれ枯れかけてるねっていう話をしてきたんですよね、うんうん、それであれ行ったんだっていうことを思って、うんうん、神社ねっていうのでちょっと私がひらめいてしまったというか、うん、目覚めちゃったというか、うん、それでじゃあちょっと神社行こうって思って、うんうん、自分のご先祖様のその、うんうん、産砂神さんが、うんうん、一応お諏訪さん、諏訪大社の神社とつながりがある神社、うんうん、でうちの、ご先祖様ともつながりがある神社で、うん、神社っていうのもつながりがあるので、うん、でまず諏訪に行こうと思って、うん、諏訪に行きました。そしたらなんか次から次にこうつながっていくように富士山行って、うんうん、富士山行ったら今度は山中湖、うん、で山中湖から箱根神社に行って、うん、その後また日を変えて、うん、鹿島神宮に行って、うん、あと大杉神社かな、うん、はい行ったり、うん、もうそれが2週間とか1ヶ月ないぐらいのスパンで、うん、行っちゃいましたなんかちょっとこう来るんだ、うん、来るの？ピンと来るっていうか、うん、あ、そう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 、うん、ピンと来て、うん、行こうって、うん、で首都高とかも外観とかも、うん、乗れないだろうって絶対乗れないだろうって思ってた人が、うん、それもね車も乗らずに、うん、ずっとね引きこもってた人が、うん、いきなり出たと思ったら、うん、高速は乗る、うん、首都高デビューもする、外観デビューもするどうなっちゃってるんだろうっていう、その自分の行動力にもびっくりして、うん、で、まあ、仕事も決まって復活することになって、うん、トントンという間に、うん、でそれから、まあ、仕事始めてからも、うん、こういろんな、ね、人との人間関係とかで、うん、まあこう何て言うんだろう、自分のこの溜まっていたものをこう出していく作業がずっと続いて。うん、それとその彼とこう何ヶ月かの間を空けてスパンがあるんですけど、それで会うとこうやっぱりその自分の中にこう溜めているものをこう出してくれる、ほじくる作業をちょっとした言葉だよ、言葉とか行動で私がこう触発されて、こう感情があふれて涙がこぼれたり嫉妬が出てきたりっていうことが続いて、でここへ来てだいぶ楽になったというか、自分をこうだんだん多分こう吐き出すことで自分がどこが気持ちいいのかっていうところを多分探りながら、どこだったら自分が納得できるのかっていうところを向き合って向き合って、もうそれも家で一人でいるので、仕事で出たりする以外は家で一人でいるので、本当に内省の時間が本当にもう内省内省内省
で何かあればもう悔し涙も流しながら内省内省内省をして、はい、どんどん今こう気持ちいい、じゃあ気持ちいいところはどこって、でこう涙がなくなったら、あそうだよね、そこだよねっていう感じで、こう地固めを、だんだんしてきて今に至っています、はい、すごいね。で今日も朝の4時、はい、3時半家を出て はい、車飛ばして今日も首都高で首都高外観乗って、千葉県の、真方神社と、あと玉崎神社に行って、はい、ここのセッションに2人のセッションに臨みました。はい、すごいよね。いその回ってきたって言ったから、一体何時って言ったら4時前に出たって。しかもなんか話を聞いてたら、そのパニックの時3ヶ月寝なかったって感じ、寝た記憶がないというか、はい、多分こうぼーっとはするんだけど、目がつぶれなくて、ともかく、怖いのか、怖いっていうか、もう放心状態だったんだと思うんですよね。あまりにも強烈すぎちゃって、で自分の中からもこう、多分こう軸がなかったのかな、今言うと、どこに自分を、気持ちを置いていいのかが分からなくて、寝るのも安心してない、安心しないと力も抜けないし、だから体も多分コチンコチンだし、頭ももう覚醒した状態というか、でずっといたので、3ヶ月ね、そのパニックもあったし、いろんな症状もあって、ですね。でも覚醒体験だよね、ある意味ね。揺さぶられた、あの地震で揺さぶられた感じかな。でも人は3ヶ月寝なくても大丈夫だってことにね、気づいた。辛かったのさ、そこまでちゃんと動けてはいたって言ってたもんね。家のこととかね、そういうことはできてはいたので、まあ嫌々ながら外に出たくはないんだけど、出なくてはいけない状態に、されていたので、でもかえって、まあそれもあったから、まるっきり立ってたら、こうにはすぐに高速乗ったりとかはできなかっただろうけど、こもりながらも、こう練習問題じゃないけど、練習はしてたから、多分できた。そのね、あのいざ、その、出なきゃいけない、出たいって思った時に出れたのは、多分その練習があったから、全部やめちゃったわけではなかったから、できたのかなって。思います。でもその本当にその、まあ、離婚も含めて、でほら自分が仕事を復帰するとかっていうのすごい決断じゃん、それは結構すんなりできた、すんなりできなかった、すんなり。でももう決めちゃ、離婚するって、ね、もう宣言し、自分の中でしちゃって、腹に落としちゃった、宣言しちゃったので、ただ次は何の行動っていうところが見えてきて、で今の逆なんですけど、そう今はなかなかね、こう宣言ができなくて自分に、ただその時は本当にシンプルに、その彼が好きでっていうところで、で自分は結婚しているけど、その結婚している相手の方にも申し訳がないし、やっぱり気持ちがないのに一緒にいるのはどうかなっていうことが自分にとっては一番大事だったので、そこをね、やっぱりどうしたらいいかなって思った時に、やっぱりちょっとね、お別れっていうことが一番いいではないかと思って、そしたら次は今度生活しなくてはいけないから、仕事しなきゃいけないし、外に出なきゃいけないし、お金もね、しなきゃいけない、その他もろもろしなきゃいけないので、それをこう徐々に、まあ最初はやっぱり慣らしではないですけど、仕事やってご飯作ったりっていうのがちょっとできなかったりすることもあったので、そこはもう
ちょっとコンビニのね、うん、お世話になったりとか、うん、食事の面はしたりとかしながらも、うん、まあでも徐々に徐々にこう、うん、積み重ね積み重ねで、うんうん、9年で、うん、今、ね、この自分で、うん、まあリトリートとかにも参加して、うん、ね、あの、うん、全然知らない人と同室になって泊まるっていう体験も初めて。あ、そうだったの？うん、あの、ね、修学旅行とか学校とかだとちょっともしかしたらあったかもしれないけど、うんうん、こう社会人に大人になってから、うん、まるっきりその日に会った初めての人と、うんうん、同室で行動を共にするっていうのはなかった。できなかった、うんね、それもその、うん、と9年前に自分がこう引きこもって、うん、人に気持ちを許すとかができなかった自分がそういう風になれて、うん、でまるっきり周りもね、うん、さリトリートに参加されてる方たちも初対面だったのに、うんね、本当に最初からこう、うん、お互いに多分あるんだけど、うん、打ち解けて、うん、本当に楽しい3日間を過ごさせていただいて、うん、でまたご縁あって、うん、お二方ね、うんうん、もう今日もこうご一緒できる機会があって、うん、本当にあのこう、うんうん、本当幸せだなって、うんうんうん、思う今日この頃なんか、ね、多分リトリート一緒に参加した人とかは多分この変化っていうか、うん、あのリトリート参加してからのさっきねあのセッション中話してて、うん、確かにこんなだったっけしの子みたいなもうエネルギー確かに6人分をあの1人で埋めるだけの力を持ってて、うん、あれこんなだったっけっていうぐらいのところはなんか一気にバーンって極端なんだろうね。自信が出ちゃったのかな。うん、多分そう、うん、そういう自分を出してもいいっていう、うん、多分こうチャンネルじゃないけど、うん、そういうことなのかもしれないですね、うん、この方たちの前だったら、うん、このチャンネルでこの自分が見せられるじゃないけど、うんうんうん、そう開通してる感じですね。開通してもらってもいるんだと思うけどね。あの俺らもこのグループセッションは初めてで、でこう初めに受けてくれる人っていうのはやっぱ俺らの開通のねガイドでもあるから、だからやっぱ今回本当にでね絶対すごい力を持ってて、なのにねちょっとパートナーに対して自信がないというのが怖かったの。うん、怖い、自信がない、怖い、うんうん、認められないのか、そんなに長い間、うん、好きでいても、うん、まだ認められないというか、うん、一歩は踏み出せないというか踏み出せない、うんうんうん、なんか好きすぎちゃって、かな。でもこれ聞くもんね、うん、好きすぎて告白できないっていうのは聞くじゃん、うんうん、それはもちろんその先の未来をいろいろ自分で想像してるからだよね、うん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 、こうなったらどうしようとかもあるしね、だと思う、でもなんかねきっとそこは本当になんか話をしてて、まあ、俺自身もあの学びなんだけど、やっぱり、ね、本当の相手だったらやっぱ自分が一歩踏み出したら相手は一歩踏み出してくるから、もう心配する必要は多分ないんだよね、進むから、確実に何かしら、やっぱ聞いてたらもうめちゃくちゃもうやっぱその人はオンリーワンで、やっぱり誰とも違う、その信号みたいなのが出てるわけでしょ、ね、会えないなあ、会えないですね、その直感は本当ね、間違ってないよね、まあ、その人ありきでここ9年があるようなものだから、あ、まあもう中心なんだね中心なんだね、中心、ね、生活の中心に、なくてはならない感じの存在、まあそばにいるいないは別としても、
そう、この、ね、9年を本当に支えてくれた、うん、心のね、支えというか、うん、だったので、でこういうふうに、ね、自分がどんどん楽になって、うん、こうなんて言うんだろう、磨く、自分を磨くことに対して、うん、まあ速度はね、その時によって、うん、ゆっくりな時もあるし、うん、こうスピードアップできる時もあるんだけど、うん、まあ、自分と相談してて、うん、でも歩みは止めない、うんうん、まあ、後ろに行くこともあるけど、うん、まあ、前に行くこともあったり、うん、そのともかく歩みを進めるっていうことは、うんうん、してきたと思うので、うんうんうん、その歩みを支えてくれた、うんうん、と思います。素晴らしいね。すぐだよね、ピュアでね。いやもう相談してたらもうお前中学生かみたいな。でもなっちゃうんだろうね、うん、もうゼロまた出る。なんかほら真っ赤になっちゃう。いやそれなりにね恋愛経験もあるのに、うん、もう全く初みたいな状態でしょ、うんうん、初恋だと思った最初に。あ、本当にこれ初恋なんだなって思った。名言出た。初恋か。初恋、うん、本当の恋だと思うな。うん、それまでは多分ね、自分の思いをこう満たす、うん、ね、うん、相手をこう多分探していた、うん、だと思うんだけど、うん、まあいなかったと、そばにいなくても。うん、ね、うん、満たす相手ではないというか、うん、ね、うん、そういう役目を担ってくれなくても好きっていうことだから、うんうん、多分本当の初恋になるのかなって思います。すごい、もうこの画面の前でこんなにのろけられるようになっちゃったもんね。大胆なのか、テレアなのか。ほら本当に真っ赤になる。お酒飲んでません。お茶でーす。お茶でーす。ね、でも今日ね、ある宣言を、ね、うん、自分の中で、うん、でもすっごいためがあったっていうのはやっぱ自分の宣言にどれほど力があるかってことも知ってるんだろうね、うん、と思う、うん、エッセンスシャワーズ TV を見て勉強してます。模範解答、模範解答。やっぱりエッセンシャワーズ TV はね、あの全てのツインレイの味方なのでみたいな。いやすごい、でもここまで語れるってすごいよね。ね、すごい。でまたね、宣言、うちの子がね、うん、宣言した時のもうエネルギーがやばくて、うんうん、すごかったよね、うん、うわーってこう、もう振動が下からこう上がってきて、うん、でそれがこう抜けてもうトーラス状にこうずっとね、うん、回転し始めて、うん、やっぱ地の子だからすごいんだよ、地のエネルギーが。ね、すぐつながるっていうか、うん、やっぱ地とつながってるって感じはするでしょ、自分が、うん、地の子だから、うん、地の子だけに、うんうんうん、そして木のつながりもある。木の、うん、あかもしれない。だから 木、まあ、木と土はやっぱり一体だから。うん、いやすごい、うん。だから宣言はしてどう今は。宣言して、うん、すごいこのお腹下腹にすごい力が入っている。うん丹田に来たでしょ。丹田に来ちゃった。こうすごいエネルギーがこう、ね、でも本当に一人でいる時もそういう宣言を自分にできなかったから、本当にすごいことを多分自分でやっちゃったって思っていて、でも出したら楽になった。うん、今まで思ってはいたけど。言えなかった、言葉にできなかった、うん、言葉に出せなかったし、うん、自分一人でいても、うん、こうなったらいいなっていうものは思い描いていたけど、うん、やっぱり口に出して言葉で言うっていうことに対して、うん、やっぱりね、あのこのお二人の動画も見て勉強をしているので、うん、こう決断
さんのねこの言葉に出す言霊の力っていうのがどういう風になるのかっていうのもなんとなく分かっているの で、うん、で自分でも多分それをやってきてもいると思うんですよね。なんかあのこう見てるだけで人から言ってるのを見てるだけで聞いてるだけではなくて自分でそれをやってきたから、うんうん、経験としても自分の中にこう入っているから、うんうん、それがどんだけのことになるかっていうのも、うんうん、多分分かっているから言えなかった、うんうん、言うのが怖かった、うん、そうなっちゃうから、うんうん、望んではいたけど、うん、なっちゃうから怖くて、うんうん、そしたらどうしていいかが分かんなくなっちゃう。で、赤くなっちゃうからそう言えなくて恥ずかしくて、でももう想像しただけでもう出れちゃってたもんね。うん、うん、こうなっちゃった。そんな幸せなことある？想像しただけで出れちゃう出来事を想像して日々やっぱり生きたいし、うんうんうん、その想像っていうのは本当に作り出す想像っていうのが多分本当に直結してるからこそ、意外とそこの宣言までが大きな自分の中の変化だったのかもしれないよね。やっぱ宣言することによって、うん、その自分のこの意識と、うん、その肉体っていうか、うん、体現するっていうのがこう繋がって、うん、通っちゃったんだよね。うんうん、そうだよね。感情も、うん、意識も体も、うん、一つになったっていうね。三位一体。その時のこのエネルギーをね、うん、ちょっとさっきまた体感して。うん、すごいなと思って、うん、やっぱでももう始まったその最初から始まってるよね。だってその出会った時からすごいエネルギーが生まれてるわけじゃん、うんうんうん、そのね自分の行動力っていう形にそれは姿を変えてるんだけど、うんうんうん、ってことはすごい回ってんだよね、うん、その2人の間で全然違うもんね、うん、その出会ってなかった時のうちの、うん、出会ってなくて今のうちのと、うん、多分出会ってからの今たぶん別人別人だよねくらいにはなってると思う、うんうん、ここまでこういう行動ができる自分では多分なかったから、うんうんうん、ねこんなに出会った人とこういう交流を持って、うんうんうんね、こういう深い話というか、うん、自分が外に、ね、こう 出せる話ではないものを出すっていう、うんね、自分の中身をこうさらけ出すっていうところは、うん、多分できる自分ではなかったと思うから、うんまあ、そこまで考えをまとめてきたっていうのもあるとは思うけど、うんうんうん、こういうねもっとふわふわ生きてたんだと思うんですよね、うん、そうだから多分あの地震で揺らされた時に、うん大揺れになってしまったけど、うん、だんだんやっぱり一歩ずつ一歩ずつこう歩みを止めなかったことで、うん、まあちょっとの揺れにはね、うん、こう耐えられるぐらいのこう軸というか、うんうん、が多分ついたのかなっていう、うんうん、そう地の子を名乗れるようになったかもしれない地の子だから、うん、すごいよね素晴らしいよね。いやもう本当にだからもうみんなねこの先はどうなるかまたね、うん、あのちのこに変化があった時はもうちのこの家に行かないとねっていう話をしてね、うん、来てくださいもう本当にその時は取材にまたね行くんでもう皆さんもあのちのこのことをねどうなるかっていうのをね、うんうん、でも本当にここもう進み出したらね、うん、その自分のやっぱ気持ちいいところに行くって決めたらやっぱり絶対にそこに行くはずだしね、うん、覚悟の日になりました3月18日です。弥勒の日弥勒菩薩の日。弥勒の菩薩の日、うん、だからやっぱ今日何かすら自分で動くっていうのもやっぱ重要な日だよね、うん、きっと、うん、まあこの後ねなんかいろいろメッセージとかするかもしれないですけどね、うん、
じゃあ、はい、今日はこの辺で素晴らしい話、うん、ありがとう。ありがとうございました。では See you 最後あたかむたか。